ハロー YouTube。 どうもこんばんは、 NM です。今回ですね、僕の動画をいつも見てくれてる皆様にですね、ぜひおすすめしたい漫画というより絶対今読んだ方がいいよという漫画をですね、紹介しようと思います。これですね、チェーンソーマンですね。チェーンソーマン、僕がいつもTwitterで、チェーンソーマンチェーンソーマン言ってるあれです。はい。で、内容を簡単に説明しましょう。この漫画の舞台はですね、日本ですね。時代設定も現代に近いんじゃないかなと思います。まあ悪魔ですね。化け物、悪魔が存在して、その悪魔を狩る職業、デビルハンターっていう職業があって、で、そのデビルハンターと悪魔の戦いを描いたお話です。まあ、めっちゃシンプルに説明するとこんな感じ。まあ、悪魔もいろんなね、悪魔がいて、なんかこう、なんだろうな、まあ、第1話で、まあ、いきなりなんか殺されてるっていうか、もう狩られてる悪魔、トマトの悪魔ってなんか、まんまトマトの悪魔みたいなのがいるんですよ、ぐちゃぐちゃの。とか、なんか、台風の悪魔いたな、台風の悪魔いたな、ブンブンみたいな、ブーンって台風の悪魔いたな、まあ、なんでもありなんですけど、悪魔は。いたりですね、まあ、見た目もグロテスクで気持ち悪くて、かっこいいのもいたりとかですね、すごい魅力的です。でね、悪魔を狩る側、デビルハンターですね。デビルハンターも、その悪魔と契約して、なんだろう、この悪魔の力を使ったり、して戦うんですけど、まあね、悪魔に変身したりもするんですよね。悪魔と契約して。で、ちなみにその主人公もデビルハンターなんですけど、主人公はチェンソーの悪魔。ブブンブンですね。ブブンってやつ。わかるんですか？木とか切ったりするやつ。あのチェンソーの悪魔と契約して、チェンソーの悪魔に変身できるから、まあ、チェンソーマンなんですよ。で、またね、このバトルのね、描写もね、すごいの。なんかもう荒っぽいのよ。もうぐちゃぐちゃ。うん。ぐちゃぐちゃの。あの、荒々しい絵のタッチがね、もう多分刺さる人にはめちゃくちゃ刺さると思うんですね。うん。なんだろうな、こう。ブーン、ブーン、ブーン。めちゃくちゃ人も死ぬしね、あんまネタバレになるから言えないですけど、僕好きな漫画で人が死ぬ漫画はめちゃくちゃ好きなんですけど、めちゃくちゃ人が死ぬし、すごく、いい意味で驚かせてくれる漫画なんじゃないかなと思います。で、内容はざっくり説明すると、こんな感じですね。あんまり言うと、ネタバレになるんで、ぜひ自分の目で、確かめて、欲しい、というかまあ、週刊誌でね、読んで欲しいんですよ。この漫画は本当に特に、月曜日にね、ジャンプが発売される。で、みんな、ツイッターとかやっとんかな、毎週月曜日ジャンプの発売日になると、ツイッターのトレンドに、絶対こう、チェンソーマンって上がってくると思うんですよ。で、チェンソーマンが、チェンソーマンか、マキマーさんか、パワー、この3つが最近どれか絶対、トレンドトップになるんよ。うん。で、それくらい今のジャンプでこう注目されてる作品、もうすぐトレンドに上がってくる、月曜日。もう月曜日の深夜になるとすぐトレンドに上がってくるくらい注目されてる作品ですね。日付変わった瞬間にね、アプリで読めるんですよ。なんかアプリでサブスクして、まあ月1000円くらいかな。で、ジャンプが、1ヶ月間、契約できるんですけど、1000円くらいで。多分みんなそれやって、日付変わった瞬間にダウンロードして読んでるんだと思いますね。多分一番に読んでるんじゃないかな、チェーンソーマン。俺も一番に読んでるし。うん。で、単行本5巻か6巻ぐらい、今年のね、多分5月か6月ぐらいから集め始めたんですよね、僕も。もうね、そっから一気にハマりましたね。最高っすね。もう、もっと早くね、この漫画に出会ってればよかったって俺も思うんですけどね。で、なんで俺がわざわざ動画にして、この漫画をおすすめしたいかっていうと、まあ、普段から俺の動画を見とるみんなは東京クルーが好きやから絶対この漫画を気に入ると俺は思ったんですよね。雰囲気が似てるとは言わない。雰囲気は似てるとは言わないけど、まあ結構刺さると思うな、俺は。うん。2年前に東京グールが終わって、なんだろう、まあいわゆるグールロス症候群ですね、僕は陥ったんですけども、まあそのままずっと2年ぐらい、過ごしてきてですね、まあ、夢中で追いかけられる漫画っていうのを、まあ、ずっと探しとったんですけど、まあ、ようやく見つけたんがこのチェーンソーマンなんですよ。うん。石田水先生もね、チェーンソーマンの作者の藤本、辰樹先生もですね、まあ、いい意味で、なんだろう、こう、
読者を裏切る展開というか、まあそういうのを好んでやってるんだと思うんですけど、毎週毎回ね、驚かされるんですよね。月曜日、まあ、東京グルで言うと木曜日、毎回こう衝撃を受けてたじゃないですか。すげえなんだろう、こう、ね、毎週ドキドキしながら見てるというか、心が動くんですよね、読んでると。チェンソーマンはグルロス症候群に効くいい薬ですよ、うん。そしてね、体がチェンソーマンなしでは今生きていけないですね。もう僕月曜日は乗り切れないですね。グールがこう連載された時に毎週こう木曜味わってたあの衝撃とか、絶望感みたいなのがまたこうチェンソーマンで味わえるから、なんだろうな、完結してから読みますじゃなくて、今ね週刊誌で、ね、追いかけて読んでほしいんですよね。やっぱりこう楽しみな、漫画がね、こう週刊誌で連載されて週1で、更新されるってね、すごい、なんだろう、楽しいっすよ語彙力、うん、楽しいっす、うん。でね、まあ、このチェンソーマンが気に入ればですね、藤本辰樹先生の前作のファイアパンチ、を読んでほしいんですね。そっちの方がね、なんだろう、こう、なんて言ったらいいんだろうな、あ、藤本辰樹先生のこう世界観が凝縮された漫画というか、チェンソーマンを気に入ったら多分ファイアパンチも気に入ると俺は思ってる、うん。今回チェンソーマンを紹介、しようという動画だったんですけど、ファイアパンチを進め出すとまたすごい20分30分ちょっと語りそうなんで、今回この辺りで終わりにしようと思います。はい、というわけで、ぜひチェンソーマン読んでみてください。お疲れ様です。